まさに、これが日本人なんだよ。2024年1月2日に、羽田空港で日本航空機と海上保安庁の飛行機が滑走路で接触し、大惨事となる事故が起きてしまいました。日本航空機は千歳空港から羽田へ向かう便でお正月休みであることから、ほぼ満席の乗客を乗せていた状態の事故だったのです。しかし、適切な乗務員の判断が功を奏し、乗員乗客379人全員が数分のうちに脱出することができたのです。このことを海外では奇跡の脱出と報じ、日本だからできたことだと称賛しました。緊迫した機内で起きた8分間の出来事とは、一体どんなことだったのでしょうか。早速、ご紹介してまいりましょう。2024年1月2日、新千歳空港発の日本航空516便と海上保安庁機 MA722 の衝突事故が羽田空港で発生しました。当時、日本航空に乗っていた乗客は367人で、そのうち幼児が8人含まれていたとのことでした。運航乗務員は3人、客室乗務員9人。合計379人全員の脱出を確認したと発表したのです。事故の原因は海上保安庁の機体と接触したことでした。羽田空港に降り立とうとしていた日航機が滑走路にいた海上保安庁の飛行機とぶつかってしまったのです。管制塔との通信記録からこの事故の原因究明を急いでいるところですが、発表によると日航機は着陸のため滑走路に入る許可を管制塔から受けており、日航機でも管制塔の指示を了解する応答をしていました。一方、海上保安機は管制塔から滑走路停止位置まで地上走行してくださいと、滑走路に入る手前で止まるように指示を受けていました。まだ滑走路に入って良いとの指示ではなかったのです。ですが、日航機と保安機の衝突前には、保安機が滑走路に入り、約40秒間停止していたことが判明したのです。この事故の原因については、保安機長は事故後に、私は滑走路に入る許可を得ていた、と説明していたことから、それぞれの認識がずれていたり、指示の取り違いなどの可能性があると考えられていますが、航空機事故は複数の要因が重なって起こる場合が多いとの見解があり、今回の場合は日航機内で滑走路に別の飛行機がいることを、パイロットが目で確認できなかったことや、管制塔でも保安機が誤って滑走路に入ってしまったことに気がつかなかったなどの問題点が挙げられたのです。国土交通省は主な緊急安全対策として迅速に3方への指示を出しました。管制塔からの指示は英語でナンバー1という言葉が使われたのですが、この言葉を滑走路への進入許可と勘違いをしてしまったことが分かり、ナンバー1は当面使用禁止とすること。さらに、管制塔では注意すべき事項を常に配備し、航空会社へも滑走路進入時と着陸時の周辺確認の徹底を求める発表をしています。事故はこうした複数の要因が重なって起きてしまうものですが、お正月休みで満席状態の乗客を、乗務員はどのように無事に避難させるための措置を取っていたのでしょうか。その内容は乗客がスマートフォンで撮影した動画から、着陸から脱出までの全容が明らかになってきたのです。乗客が経験した車内の様子は、滑走路に着陸した時、やや揺れが大きいと感じていたとのことですが、何かにぶつかった感覚はなかったとのことでした。その直後、ドンという音とともにエンジンに炎が点火し、付近の席に乗っていた乗客は窓の外で炎が発生しているのを確認し、すぐに異変に気づき、外に逃げたい気持ちを抑えきれず、早くと、つぶやいていました。一緒に乗っていたと見られる子供の声で、何この匂いと、すぐに機内では、炎で焼き焦げた匂いがしたことが、確認されています。怖いと恐怖心に襲われる、我が子に落ち着いてと促す母親。乗務員は大丈夫です、落ち着いてくださいと、繰り返し大声で伝えていました。この時すでに、機内アナウンスは使えなかったようです。さらに、乗務員同士の通信もできない中、乗務員は鼻と口を覆って姿勢を低くしてくださいと何度も乗客に呼びかけます。母親も早く来てと小声で祈るように囁いていました。乗務員は荷物は取り出さないで、状況を確認していますと大声で呼びかけます。
異様な状況から、どこかの子供が怖いと叫ぶ声がしています。この状況が2分ほど続いた後、窓の外はオレンジ色の火しか見えないほど炎が大きくなったことが確認できました。その様子を見ていた乗客のパニックを抑えるために、乗務員は大丈夫です。落ち着いてください。鼻と口を覆って姿勢を低くしてくださいと必死に呼びかけを続けていました。乗客たちも大丈夫、落ち着いてと声を掛け合う様子が確認できました。我慢できなくなった子供は、開けてください。神様、お願いしますと。声を出しますが、母親は大丈夫、落ち着いてと、我が子をなだめていました。乗務員は姿勢を低くして、荷物は取り出さないでください。と懸命に呼びかけていました。3分が経過した頃、機内に煙が入ってきたのです。心配で状況を確認しようと立ち上がった人がいたのか、煙が上に行くので、一旦頭下げましょうという声が聞こえました。すぐにすみませんと自分が間違った行動をしてしまったことを謝る声も聞こえました。乗客の一人が大丈夫大丈夫、乗務員の言う通りにしていれば大丈夫、と、大声でパニックが起きるのを防ごうとする声も聞こえたのです。乗客の一人は、この煙は肺を突き刺すような強烈な煙でした。これを吸い続けていたら、あと数分でみんな死ぬんだろうなと思ったと、この時に死を覚悟したと言います。すると突然、乗務員が R3 開けれません。L3 ダメですと声を出し、前、開いていますか？後ろ開けれますか？など、出口が開けられるかを確認する声が聞こえ始めました。前行ってください。皆さんと、ついに乗務員が乗客に避難指示を出したのです。乗客の声で、荷物を出すな。早く行け。と叫ぶ声が聞こえます。一番前まで行ってと、乗務員が大声で指示を出すと、乗客は避難口まで走り出し、荷物を置いて、二人ずつ出て、座ってねと、出口付近の乗務員に声をかけられ、目の前が煙でよく見えない中、燃える機体から脱出用シューターを使い、こうして全員が脱出できたのです。この乗客が脱出できるまでの時間は、8分ほどでしたが、待機している時の時間の間隔は、相当長いものに感じられたと語っていました。当時の様子を乗客は今どんな状況で何をしているのか説明が一切なかったので、その辺を説明してくれるともう少し気持ち的にも希望が見えるのかなと語っていました。この状況を知ると、もう少し早く避難できなかったのかと疑問が残るところですが、専門家によると着陸と同時にエンジンに着火した瞬間、乗務員は炎と煙の状況から事の重大さが分かっていたとのことでした。機長と乗務員間の通信システムが故障し、機内アナウンスも壊れ、乗務員は状況を確認しつつ、落ち着いて鼻と口を覆って体勢を低くしてと、乗客がパニックにならないように気を配りながら、安全に出られる出口はどこかを探していたのです。その間機内では乗客たちが大丈夫、落ち着いてと声を掛け合って、荷物は持たないで、という乗務員の指示に乗客は素直に従う雰囲気があり、荷物を出そうとする人もいませんでした。避難が成功した一番の要因は乗務員の冷静な判断だったのです。全員が脱出できたのは開けて良いドアといけないドアを的確に判断できたことでした。炎が上がる機体で避難をするためにはどのドアを開けて良いのか、どのドアを開けてはいけないのかを迅速に判断する必要があります。その理由は、炎近くのドアを開けてしまうと、その瞬間に炎が機内に入り込み、助かる命も助からなくなる危険があるからです。結局、避難のために開けたドアは、前方2箇所と後方1箇所で、特に後方1箇所のドアを開けたのは、乗務員独自の判断でした。後方部でも、右側は窓から炎が見えたため、開けてはいけないと判断し、左側を開けたのでした。避難するドアが開いたのは、機体が着陸してから6分後。専門家からは、どのドアを開けて良いのか、悪いのかを判断するために、必要な時間だったと解説しています。何が原因で、このような事態になってしまったのか、情報も取れない中、乗務員が冷静に判断できたことが素晴らしいと称賛の声が上がっています。もう一つは乗客同士、声を掛け合っていたこと。大丈夫、大丈夫と声をかける男性。みんなで助かろうとする気持ちが一つになったと専門家は評価していました。煙が入ってきた時に様子を伺っている人には、
煙が上に行くので、一旦頭下げましょうと注意を促し、荷物は出すな、早く行けと、急いで避難することを、乗客同士が声を掛け合っていたのです。無事に脱出を終えた乗客は、遠くに行ってくださいと、危険な機体から離れることを指示され、こうして乗客だけでなく、乗務員を含む379人全員が避難できたのです。その間、要した時間は18分でした。まさに奇跡の18分だった。欧米各紙は奇跡を目撃した客室乗務員たちは素晴らしい仕事をしたと称賛の声を伝えています。欧米各紙が事故を伝える記事の見出しにはミラクルという言葉が並びました。イギリスガーディアン紙はまず第一に私たちは奇跡を目撃したと言わなければならない。あの飛行機から乗客全員を降ろした方法はほとんど信じられないほどだ。アメリカ、ニューヨークタイムズ紙は、旅客機の安全教育の専門家のコメントとして、驚くべきだ。乗務員たちの反応速度は、目を見張るものがあった。本当に奇跡だった。ロイター通信は、乗務員たちは、素晴らしい仕事をしたに違いない。乗客全員が降りられたのは、奇跡的だったと、航空分析会社の専門家のコメントを伝えたのでした。このことに対し、日本航空の元客室乗務員の江上泉さんは、奇跡という言葉がイギリスの新聞でも言われていますが、私はそうは思わないのです。普段の積み重ね、普段の心づもり、乗客に対して私たちはどうあるべきか、普段ずっと訓練していることを活かせた成果であり、決して奇跡ではないです。と語っています。航空界には90秒ルールと呼ばれる世界基準があるのをお聞きになったことはありますか？ 44 隻以上の旅客機については、いずれの機種でも、特定の条件下で90秒以内に全員が脱出できることを実証しなければならず、その基準から外れる旅客機は使えないのです。もちろん旅客機だけの問題ではなく、乗客を速やかに誘導する乗務員の資質も問われてきます。日本航空では客室乗務員が年に一度必ず参加する訓練があり、筆記と実技の両方に合格しなければ即乗務停止となる厳しい基準があるのです。今回の非常時で乗務員がすべきことのポイントは、乗客がパニックにならないように声掛けをしていたこと、どの非常扉を開けるか的確な判断ができたこと、そして乗客が荷物を持たずに速やかに脱出したこと、この3点を挙げ、これらは全て訓練の積み重ねで全員が無事に脱出を果たせたと語っていました。この状況から即座に全員脱出させるなんて、まさしく訓練の賜物だと、SNS では航空業界での訓練体制にも注目されていましたが、ここまで厳しい訓練だったことに驚いた方も多いでしょう。さらに元日本航空機の機長だった小林博之氏は、機長として避難が成功した一番重要なところは、滑走路で停止できたことだと評価しています。緊急避難は機長が完全に飛行機を停止してから脱出を決断します。もし停止できなかったり、それたり海に落ちていたら避難はできないのですと語っていました。現場を改めて上空から見てみると、滑走路のすぐそばに海があり、保安機との衝突で機体は海に落ちてしまってもおかしくない状況だったのです。その中で元機長の小林氏は、ただでさえ離陸着陸の時にセンターレーンをキープして走るのはかなり難しいんです。だから色々な状況が悪い中で今回の機体の着陸、停止は相当難しかったでしょう。しかし、しっかりセンターラインをキープして滑走路内で停止させたのは機長の技術ですねと、379人全員の脱出できた要因として機長の腕が良かったことを語っていました。そして燃え始めた機体に最後まで残ったのは、なんとパイロットの機長本人だったのです。彼は逃げ遅れた人がいないか、客室内を一列一列確認し、何人か残っていた乗客を移動させ、最終的に全員の脱出を確認した後、最後に後方非常口から脱出していたのです。こうした機長の行動は、まさに勇敢さと責任感の結晶だと言っても過言ではありません。今回の事故で379人全員が無事に脱出できたのは、乗務員の訓練体制と誇り高い行動、そして乗客が乗務員の指示をきちんと守り、大丈夫と声を掛け合い、冷静に対応していたからだったのです。乗務員の訓練体制と
誇り高い行動で乗客は安心感を抱き、乗務員は危機に対処するための厳しい訓練の知識と経験を活かし、的確な指示を出すことができました。こうした彼らの自信に満ちた態度が乗客にも勇気を与えていたのです。また、乗客たちは乗務員の指示をきちんと守り、声を掛け合いながら冷静に行動しました。彼らは互いに助け合い、不安を和らげるために大丈夫と声を掛け合った。この連帯感と冷静さが全員が無事に脱出できることを可能にしたのです。このような危機的状況においても、乗務員と乗客の一体感と協力が光りました。彼らの団結力と冷静な対応が命を守る結果につながったのです。この事故は世界中で報道され、悲劇的な出来事ではありましたが、驚くべきことに379人全員が無事に脱出できたという事実に、全世界から驚きと称賛の声が寄せられたのです。あの状況で乗客が全員無事だったなんて、これは本当にとんでもなくすごい成功例だよ。日本人の規律がこの成功をもたらしたんだね。乗組員たちは間違いなく称賛に値するよ。乗客のほとんどが日本人だったことも救いだったわ。日本の人々は客室乗務員の話に耳を傾け、冷静に行動し、言い争うこともなかったんだね。荷物を取り出すために立ち止まることもなく、素早く効率的に脱出したんだわ。これが欧米だったら、果たして成功したかどうか。私はこの投稿に、無理だと即座にコメントしたわ。きっと完全に無秩序になって、我先に外に出ようとすると思ったの。初めてこの記事を見た時に、乗客のほとんどが日本人だったから、秩序の中で脱出できたんだろうとさえ俺は言ったくらいだ。乗客は避難指示の通りに行動し、手荷物も一緒に下ろそうとしなかった。このことが本当に大きく成功に寄与したはずだと思うわ。これが日本人なんだよ。乗客の行動次第で状況は大きく変わっていただろう。私はただ、このような状況における迅速な避難の重要性を指摘したいわ。今回379人の乗客は記録的な速さで避難した。誰も自分の手荷物を持っていこうとは考えなかった。よく訓練された乗務員と乗客全員の規律のおかげで全員が無事に生還することができたのね。次にあなたが飛行機に乗るときには、ぜひこのことを覚えておいてほしいわ。乗客が規律正しい日本人だから成功した。という意見が非常に多く見られるなど、日本人に対する非常に高い信頼が伺えました。まさにジャパンクオリティと言える航空会社の誇り高い行動と指示に従って迅速に対応した乗客の冷静な行動が今回の事故を大惨事にせずに済ませました。私たちもいつ災害に見舞われるかわかりませんが、そんな時こそ冷静に秩序を守ることを忘れずにいたいものです。本日の動画はこちらで終わりとなります。皆様からの温かいコメントや高評価は何よりの励みとなります。ぜひともご感想やご意見をお聞かせいただけますと嬉しいです。ここまでのご視聴をいただきありがとうございました。また次の動画でもお会いいたしましょう。